テスラがいよいよロボタクシーの商用運用を始めようとしています。その一方で、欧州では FSD の展開に苦戦中、さらにはイーロン・マスクさんがトランプ大統領と和解し、株価にも変化が出てきています。おはようございます。ケンです。今日もテスラの最新情報をわかりやすくお届けしていきたいと思っていますので、ぜひ最後までご視聴ください。まずは昨日もお伝えしましたが、今最も注目されている話題からです。テスラはアメリカテキサス州オースティンでのロボタクシーサービスを2025年6月22日から開始する予定だと昨日明らかになりました。もともとは6月12日からの運用開始と報じられていましたが、安全性への配慮から日程を10日ほど先送りする判断がされたようです。このサービスでは最初に10から20台ほどのモデル Y が運用され、オースティン市内の一部エリアで限定的に展開される予定です。特徴的なのは、これらの車両には運転手が乗らず完全に無人で走行するという点です。さらに今注目すべきポイントとしては、6月28日には自動運転車が工場から顧客の元まで自走して納車されるというデモンストレーションも予定されているということです。イーロン・マスクさんが何度も強調してきた完全自動運転の未来がついに現実のものとして動き出そうとしています。ただし現時点では利用方法や対象ユーザー、アプリの仕組み、料金などサービスの詳細はまだ発表されていません。そのため最初は関係者向けの限定運用、いわゆる招待制になる可能性もあると言われています。このロボタクシーの計画が本格的に軌道に乗れば、テスラにとって新たな収益源となり、株主にとっても大きなインパクトが期待されています。では次は FSD、つまりフルセルフドライビングの欧州展開についてです。現在アメリカではロボタクシーの運用がいよいよ始まろうとしていますが、その一方でヨーロッパでは FSD の展開が大きく遅れています。イーロン・マスクさんは自身の SNS でオランダ当局及び EU の承認プロセスが進まないことに対して非常にフラストレーションを感じていると投稿しました。イーロン・マスクさんは FSD を使うことで人間の運転と比べて事故が最大で4分の1に減ると主張していて、この遅れが欧州の人々の安全に悪影響を与えているとも述べています。つまりテスラとしては安全性が向上する技術を早く導入したいにもかかわらず、規制の壁によってその実現が妨げられているという構図です。一方、アメリカでは同じ FSD 技術をベースにしたロボタクシーの運用が始まろうとしているため、世界各国で進捗に大きな差が出ている状況と言えるでしょう。テスラが今後、欧州でどのように規制対応を進めていくのかは、FSD のグローバル展開において非常に重要なポイントになってくると言えると思います。では、ここからはテスラ株の最新の動きと今注目されているテクニカルなポイントについてお話をしていきます。2025年6月11日、テスラ株はアメリカ市場で終値 $326.43 ドルとなり、前日比でわずかにプラスとなりました。ただ、その後のアフターマーケットでは $324.02 ドルとやや下落していて、今現在この資料を作っている段階で株価は$324ドルとなっております。過去数週間の動きを見て場合には、テスラ株は350ドル台前半の水準を何度も試してきましたが、長期のチャートで見るとなかなかその壁を越えきれていません。現在注目されているのは 331.61 ドルという価格です。これはテクニカル的に見て今後の上昇トレンドが再開するかどうかの重要なラインだと言われています。この331ドル台を終値でしっかりと上抜けると、再び350ドル台中盤までの上昇が期待できるという見方もあります。逆に、このラインを超えられずに下がってしまう場合には、309.31 ドルあたりが次のサポートラインになるとされています。さらにそこを割り込むと、288.12 ドル付近まで下落する可能性も指摘されています。もちろんこうしたテクニカルな数値っていうのは短期的な売買の目安に過ぎません。ただし今後のトレンドを見極める上で多くの投資家が意識している水準であることも間違いありません。先週はイーロン・マスクさん
さんとトランプ大統領との対立が原因で大きく下落したテスラ株ですが、その後は反発の動きを見せています。今後はロボタクシーが22日に本当に始まるのか、そして先ほども挙げたような詳しい中身がいつ発表になるのか、ここがポイントになるのではないかと思います。では次は先週から話題となっているイーロン・マスクさんとドナルド・トランプ大統領との関係についての進展をお伝えします。昨日の YouTube の中でイーロン・マスクさんが先週の投稿の一部を後悔している、やりすぎたと公に謝罪したことをお伝えしました。これに対してトランプ大統領はとてもいいことだとコメントしていて、両者の関係は一気に軟化しています。イーロン・マスクさんはテスラやスペース X など政府との契約が多い企業を率いているので、今回のような政治的な対立はビジネスの面にも影響を及ぼす可能性があると指摘されていました。ホワイトハウスはこの件について、現時点でイーロン・マスクさんの企業との契約見直しは行っていないとコメントしていて、ひとまず落ち着きを取り戻した形となっております。このように経営のトップの発言や政治的な動きが企業価値や株価にまで影響を与える時代です。今回の件からもイーロンさんには政治的な発言には注意をしてほしいなと思います。はい。では最後に今回のニュースを通じて僕たちが今注目すべきポイントをまとめていきましょう。今後特に注目すべきポイントは3つあります。1つ目はロボタクシーの運用開始が本当に6月22日に始まるかどうかです。この運用が順調に進むかどうかで、テスラの新たな収益モデルが現実味を帯びてくるかどうかっていうのが見えてきます。そして2つ目は、テスラ株のテクニカルラインである 331.61 ドルを今後終値でしっかりと上抜けするかどうか、この水準を突破できれば、再び上昇トレンドに入る可能性があります。そして3つ目は、FST の欧州での展開状況です。アメリカで先行する自動運転技術が欧州でも受け入れられるのか、その過程と対応策に注目が集まっています。FSD の世界展開、今後どうなるのか要チェックじゃないかなと思います。はい、ということで本日の内容は以上です。今回の動画が参考になったと思われたら、高評価をよろしくお願いします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえば、テスラの情報はほとんど網羅すると思いますので、チャンネル登録がまだな方はチャンネル登録をお願いします。では今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。通信です。先週メンバーシップ限定の動画をアップしました。そのコメントを紹介します。まずはケセラスラ083のコメントです。応援しながら資産を増やす、感情に流されるのではなく、購入も売却もする。ケンさんのおかげで、今回暴落の前に半分売却できたので、次の購入資金に準備しています。メンバーの皆さんと楽しみながら、ワクワクしながら資産を増やしていけたら嬉しいですというコメントです。ありがとうございます。テスラの場合は、ボラティリティが非常に激しいので、どうしても下落すると感情に流されがちになりますよね。でも、ここっていうのは、考え方次第なんです。この限定動画の考え方が参考になったみたいでよかったなと思います。そしてもう一つ紹介します。とても参考となる動画ありがとうございます。テスラ株は特に中長期で持っていれば間違いない株であると確信しているのですが、その中でも短期のボラティリティの中で利ざやを稼ぎ、日々のお小遣いを稼ぎたいのも事実であります。このボラティリティの波の感激をうまくついてテスラ株の特徴を生かした利益を享受させていただきたいと思いますというコメントです。ありがとうございます。ボラティリティの波にどうやって乗っていくのか、この参考になったようで嬉しいです。引き続きメンバーシップの方ではこの戦略をベースにした動画っていうのを作っていこうかなと思っていますので、興味がある方はぜひ来られてみてください。あと、メンバーシップの方に連絡です。今後は座談会の日程などはメンバーシップの方限定の LINE でお届けしますので、LINE の参加の方もよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。